そして今度大阪です。さっき神谷さんが言ってたように、外資でなんかうまくいった例なんか世界中どこもないんですよ。最後乗っ取られるんですよ。皆さん、関空はファンシーっていうフランスロスチャイルド系の航空会社と、これからオリックス、これの合弁でやっていて、外国企業が持っているっていうのを皆さん知ってましたか？知らなかった人手挙げてくださいよ。こんなことも知らないじゃないですか。電力だってメガソーラー、上海電力ですよ。こういうふうに外資にやられて得することなんかない。これが今度 IR は MGM リゾーツっていう、またこれ会社なんですよ。こういう会社にやられてしまったらもう戻らないし、そもそも、先島のちょうど商社ね、あそこにあったホテルが利益が出ないからって言って30億円以上も賃料が未払いで撤収して出ちゃったでしょ。あれと同じこと MGM リゾーツやられたらどうするんですか。やったんだけどお金が儲かれないから撤収しますってやられたらどうするの、その土地を、設備を。先ほど申し上げましたけども、皆さんの血税が何百億じゃないですよ。もう3000億以上入ってるでしょ。吉村さん言いましたよ、お金がないんだと。医療や福祉、これからどんどん少子高齢化するんだ、財源どうするんですか、言ってみてくださいよって言われましたよ、討論番組で。簡単ですよ、そんな数千億もかかってる IR やめればいいんじゃないですか皆さん。もういっぱいね、言いたいことはたくさんあります。テレビでも言わない、新聞にも書かない、週刊誌にも言わない、そして政治家も語らない、こんなのばっかりです。こうやっていろんな事実が隠蔽されていて経済が良くならない。コロナで一番人が死んで、一番死亡率が高くって、保健所が61個から18個になって、大阪市も24個の保健所がたった1個になって、バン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 人が死んじゃったのがこの維新の13年間なんですよ皆さん。だから絶対に諦めない、今回も絶対に大阪を取り戻してみせる。だからみんなで一緒に頑張るんですよ。わかりますよね。もうね、ウルトラマンも仮面ライダーもスーパーマンも現れない。誰かがやってくれたらいいんだ、そうじゃない。事実を皆さん、きついんですけど知るんですよ、現状を知るんですよ。そして諦めない、絶対に諦めたらダメなんです。諦めた瞬間に可能性は 0%。 僕も子供の時からやってきたじゃないですか。諦めないんですよ、絶対に諦めない。諦めなければ絶対なんとかなる。私ができなかったとしても、私の今度後継者がやってくれるかもしれないし、我々の子供がやってくれるかもしれないじゃないですか。戦後復興した時に、日本は戦争に負けてぐちゃぐちゃですよ。ここだって大阪だって大空襲にあって焼け野原だったんですよ。今よりもっぽど辛い状況ですよ。そんな中どうしてみんな立ち上がってきたんですか。それは正しい教育を受けていて、諦めなければ絶対なんとかなる。そしてこの土地や空気や水、自然、文化、歴史、こういうものがご先祖様からずっと受け継いできている。これを守りたい。その思いで日本中のみんなが立ち上がって、ぐちゃぐちゃの中の敗戦から立ち上がって今日まで来てるんじゃないですか。そういう歴史をちゃんと学校で教えない。だから国語、算数、理科、社会だけできれば学校にいい学校に行けるんだ。チャレンジテストっていうのをやって、中学校、高校でテストをやったらそれでいけると。でこれができない子たちはもう挫折して学校行かなくなっちゃう。大阪の不登校は 2.8% の比率があるんですよ。日本でもトップクラスなんですよ。なんで国語、算数、理科なんか教えるの。どうして日本の歴史や大阪の歴史を教えないんですか。自分のお父さん、お母さん、おじいちゃん、おばあちゃんを全く知らなかったら、人間なんて生きる気しないんですよ。歴史ってそのぐらい大事なんです。だから皆さん、もっと国語、算数、理科、社会もいいけども、日本の歴史や大阪の歴史を子どもたちに教えてあげましょう。お年寄りの皆さん、いいですか。自分たちがどうやってここになってきたのかっていうのをお孫さんに教えてあげてください。そのことが大事なんですよ。子どもたちは自分たちの家族に誇りを持つと元気になるんです。自分の家族に誇りがないから自殺したりとか不登校になりたくなるんですよ。同じで自分たちの歴史をきちんと知らないと、大阪の人も大阪を好きにならない。大阪の人も大阪のことを好きになると、外国人はたくさん来ますよ。先日大阪城行ってきました。外国人だらけですよ。天守閣の周りなんて9割ぐらい外人、中国人だけじゃないですよ。白人や、ね、その子供たちもたくさんいます。みんなニコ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 してる。来て楽しいからまた来たいんですよ。ギャンブルで負けた人たちがまた大阪に来たいと皆さん思いますか。
そんな悲しくなる場所を作って本当に観光客がリピーターで来るんですか。カジノを作ってる全ての国々はラスベガスもそう、ね、シンガポールもそう、マカオもそう、香港もそう、何にもないところに作ったんです。だから歴史もないし観光もないし文化もないし食もないから、だからカジノだからやって来てくださいと言ってる。ここは日本で一番古いとこじゃないですか。神武天皇どっから始まったんですか。仁徳天皇どこにいるんですか。こういう歴史があるところにカジノが持ってくる人なんか全くない。将来の我々の子供たちに負の遺産や借金を残しちゃダメですよ。もうすでに IR は大阪にあったんです。大阪城がある、道頓堀行ってきました、外国人だらけでしょ。 GRA があるんですよ、競馬できるんですよ、ギャンブルもしてちょっと儲かったらうまいもん食って遊びに行けばいいじゃないですか。それをやって大阪のことをもっと好きになるでしょ。そんな何百万とか何千万もかけて24時間やってるようなギャンブル場を作ってどうするんですか皆さん。これからこの選挙権を通じて、選挙制を通じて何を隠蔽されていたのか、どんな事実が隠されていたのか、これはどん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 言います。そして私は今まだ一言も言ってないです。参政党とも吉野俊明とも一票入れてくれても言ってないですよ。皆さんに知ってもらいたいんです、本当のことを。そして諦めてもらいたくないんです。私は3つお願いがあります。1つ目、ぜひともメガソーラーを見に行ってきてください。行ってきたらびっくりしますから。2番目、大阪城に行ってください。今日雨降ってるから行かなくていい、次の日曜日行くんです。そしたら外国人の人たちがどれだけニコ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 して大阪のこと好きだっていう顔をしてみんなで喜んで写真を撮ったり遊んだりしてるのか。もうすでにインバウンドはそこにあるんです。3番目、こういう事実を一人でも多くの人に言ってください。知るんです。知らなかったら判断する材料すらないから。だから私は選挙が終わってもそうです、これからもどんどん正しいことを言います。歴史的正しいこと、僕の考えじゃない、地質学、考古学、こういうことから言ってきます。それで皆さんが判断してください。そうすれば何をするか分かるはずです。そして絶対に諦めない。そして自分の人生は必ず生きる。もし今回の人生、戦後日本は77年78年目に入ってますけども、これだけ悪くなっちゃった、でも皆さんが一生懸命やればその後ろ姿を見てお子さんたちが、お孫さんたちが、よし、じゃあおじいちゃんができなかったこと僕たちもやろう、おじいちゃん死ぬまで諦めなかったんだ、おばあちゃんも諦めなかったんだ、お父さんもお母さんもそうなんだ、なります。だから最後の最後まで人生を生き抜いてください。今日今雨が降ってるのは天が泣いてるんですよ。このままじゃダメだって泣いてるんですよ皆さん。皆さん立ち上がってますけど、人生を立ち上がってください、ね、そしてみんなで一緒に頑張って大阪から日本を取り戻しましょう。ありがとうございました。これからも街頭演説続きますけども、ぜひ皆さん来てください。どうもありがとうございました。はい、皆さん雨の中長時間ありがとうございました。では最後ですね、吉野俊明頑張れの思いを込めて1,2,3政党、3政党ゴールやりたいと思います。私はせーのと言いますので、1,2,3政党とご唱和いただきたいと思います。大きな声で吉野俊明にエールを送ってください。ではいきます、せーの、1,2,3政党。ありがとうございました。こんにちは、おはようございます。いよいよですね。はい、いよいよですね。はい、今日から始まりました。はい、どうですか感想。いやもう本当にワクワクしてるんです。ドキドキ、ドキドキそうですね、はい、こんなドキドキもないですもんね。いや本当にね、久しぶりに大阪で大きなイベントが来たなっていう感じなんですよ。そうですね、7月以来の。はい、はい、ありがとうございます。はい、またね、ヨシリンが、はい、そうね、出てくれる、かかってますんで。いや本当に、はい、もう必死で応援しないといけないなと思ってます。ありがとうございます。はい、いや本当になんかね、もう日本
本、大阪から2本取り戻すっていう、もうそのキャッチフレーズがもう本当に、なんかね、あの本当にだから大阪市民として関西人としてなんとか本当にみんなにいろいろね、あの数字を知ってほしいし、そうですね、本当に大阪の今の状況とか日本の状況とかを本当にぜひ知ってもらうきっかけになったらいいなと思って、そうですね、はい、ありがとうございます、頑張りましょう、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、では行きます、おはようございます、おはようございます、いよいよですね、はい、はい、今日は党員さんですか、メルマガ会員です、メルマガ会員さんですね、はい、ありがとうございます、いつも賛成党を応援してもらえて、はい、どんな感じで受けはります、賛成党、とにかくもう気持ちの中でもすごく高まってます、あ、はい、いますか、はい、ありがとうございます、ね、今日からスタートするんで、そうですね、はい、兵庫県民なんですけれども、そうなんですか、はいはい、でもまあ大阪には知り合いとか親戚とかいますので、そうですね、はい、なんとかそう思ってます、はい、伝えていただいて、はい、僕も頑張ります、はい、ありがとうございます、よろしくお願いします、どうもありがとうございました、ありがとうございます、ではこんにちは、こんにちは、今日はどこから来られましたか、今日八尾から来ました、八尾からありがとうございます、はい、大阪府民ということで、そうです、大阪府民、はい、八尾市民です、賛成党はいつから、参院選の頃ですかね、はい、はい、どういうふうに知ったの、ずっと吉野先生とか武田邦彦先生とか動画見てたんですけど、お二人が賛成党から出るっていうことでしたので、じゃあ私も応援しなきゃなと、今回大阪から、ね、吉野先生出ればいい、はい、本当に素晴らしいですね、はい、今日はお話聞いてどうですか、吉野先生ありがとうっていう気持ちですね、あ、そうですね、はい、一緒に頑張りたいと思います、どういうふうにサポートというか、はい、戦うつもりですか、党に入りまして党員なんですけれども、はい、そこから支部活動させてもらってますので、はいはい、できることは何でもポスター貼りとかいろいろビラ配ったりとか、ここがポスターもね、はい、そうです、雨ですけど頑張らないと、はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします、ありがとうございます、ありがとうございます、こんにちは、こんにちは、今日はどちらから来られますか、寝屋川市から来ました、寝屋川、はい、賛成党はいつから知られる、参議院の選挙の時ですね、な、はい、でもどういうふうに知り合った、あのね、入れる人がおらへんって言って寝屋川市で昔市会議員されてた 小西さんという方が昔神谷総平さんと一緒に政策勉強会してたっていうんですよ、はい、でその人が参政党も神谷もすごくいいよっていうことで教えていただいて、あ、はい、それからまあ YouTube なんかで見てね、はい、もうちょっとじゃないです、相当びっくりしました僕、あ、そうです、もうこんなすごいのが出てきたと思ってね、あ、やっとほんまもんにこの年になって会えたと、今まで政治家言うたら嘘つきばっかりでしょ、利権でね、ちょっとだけ利権言うたらあかんの、ちょっとだけ利権やるから用入れてっていうようなねことだったり、ね、一本僕やっぱり嫌いだったのは公明党と維新だったんです、これだけは絶対なんとかマイナス1票いうのがあったら入れたかったぐらいで、ね、ないからその社社内から事前になりそうな人にばっかりしょうがないから入れてたんだけど、もう本当この参政党だけはもう心の底からね全身全霊込めて応援できるなと、細かいところでそら異論は絶対それ出てくるはずですよ、それは調整していけばいいことで、僕も考え直さないといけないところがあるだろうし、今の執行部の方だっていろんな意見を聞いて考え直すことってこの人たちはあると思ったから、そうなんです、だからもう本当に素晴らしい人たちが出てきたなと、もう本当びっくりしました、で今一生懸命応援してます、で今回ね、ユシリンが立っていただきましたけど、はい、どうですか、それもびっくりしましたね、もう大阪に関係のあるような人が、まあ、吉野さんも昔関西に結構おられたらしいけれども、はいはい、やっぱり関東の人っていうイメージが強かったですから、はい、誰か、まあ、泉さんとかね、それなのかなって思ってたら、はい、吉野さんここまで来てやってくれんのって、逆に僕らはやっぱり自分が大阪でずっと育ってる人間としてはね、
そこから出てくる人がいなかったっていうのはちょっと悲しいなとは思ったのは思ったんです。吉野さん仕事ずっと向こうで、向こうが中心でしょ、関西も来ててもね。じゃあそれはちょっとあれだけど、まあでもそれだけの思いを持ってやってくれる人が出てきてくれたっていうのは本当にそれもまた感動しました。お話聞いてどうでした？あのよかったです。ちょっとマイク の通り具合が、ちょっと聞こえにくかった。そうですね、部分的にちょっと早口で喋った部分は若干聞き取りにくかったですけども、以前からもあの聞いてる話がありましたけど、やっぱり直接聞くのとね、僕はあんまりこう出てくるの好きじゃないんですよ本当は。ああそうなんですか。家でじっと本読んでるタイプなんで、はい、今後はどうやって選挙戦、はい、どういう策だからもうやっぱり友人知人親戚、まず声かけて、知ってる人なるべくね、吉野さんやってもらわないと、このままでは本当に大阪ますます、ひどい状態になって、もう今で十分ひどいですから、これ以上ひどくすると本当にもう今でももう立ち直るの難しいかなって僕ら思うぐらいやけども、これより悪くなったらね、もう本当に絶望じゃないですか。それはもうみんなに訴えかけようと思ってます。でみんなやっぱり絶望はしてます。政治家なんて信用できないって、今回だけは違うよって言うんやけど、今回だけ違うよいうの今までも何べんも聞いてあるからなかなかそのあれなんだけど、そこはまあその人との人間関係で なんとかやっていこうというふうに思ってます。はい、はいはい、どうもありがとうございます。今後ともよろしくお願いします。はい、どうもありがとうございます。こんにちは。今日はどちらから来られますか？兵庫県から来ました。兵庫県から、はい、ありがとうございます。参政党はいつから知っておられる？参議院選挙の前ぐらい。ああ、どういうふうに知り入りますか？YouTube やったと思います。 YouTube で、はい、ありがとうございます。知っていた最初どう思いました？ちょっと驚きました。なんかもうすごい熱い政党だなと思って、どちらかというと政治はもうお願いするから。政治には興味あったかんで？あんまりなかったです。ちょっとずつ興味ありましたけど、まさかそんな自分が何かっていうことじゃなくて、やっぱりお願いするっていうふうに思ってたんで、一番自分の、思っていることに近い党を、取捨選択して一番近い党をなるべく選ぶみたいな形でしかなかったんです。そうですね、選挙に行かないとかっていうのも嫌だし、2期目で出すのも嫌だし、なんかやっぱ参加はしたいなと思ってたんですけど、しっくりくるということはなかったです。参政党出会ってびっくりした？びっくりしました。ほんまに応援できるとは。そうですね、なんかやっぱり皆さんの話聞いてるだけでちょっとこう涙が出るような感じがするというか、このままではダメだなっていうのはなんかこうつくづく思うようになります。今回吉野が兵庫県民今日の感想、やっぱり神谷さんもおっしゃってましたけどね、義理と人情と何は節っていうか、昔からやっぱり大阪で仕事してたので、商売している民事としてはすごく海外の方が来てくださってだけ経済が回ってるというのがすごく嫌で、昔からその衣市場であるとかそういった昔からやってるお店がどんどん潰れていってるんですね。で、どこにでもあるようなチェーン店と、海外の人とかに受けるお店ばっかりが、どこ、いや大阪らしさが逆になくなっている、本当の大阪らしさがないっていうのがすごく嫌だなと思ってたので、そういうことも変えてくれる人じゃないかなというか、変えてくれるって言ったらあれなんですけど、変えるきっかけをくださる人かなと思っているので、自分らがしないといけないんですけど、もう自分のレベルがどうにもならないところまで大阪は来てるかなっていうところがあるので。先生、どういうふうにサポートをしようと思ってますか？それこそ選挙権というか、ね、投票権がないので、大阪の人にもうこの YouTube 見てっていうのはもうみんなに LINE とかで回したりはしてるんですけど、ありがとうございます。また応援よろしくお願いします。はい、頑張ってください。ありがとうございます。どうもこんにちは。こんにちは。今日どちらから？
今日は大阪府大東市から。大東市から、はい、ありがとうございます。東院さんで、東院さん、東院です。はい、ごめんなさい。ありがとうございます。はい、最初にサンセットした去年の参院選の時からですね、はい、まず吉野さんの YouTube をずっと見てたファンだったんですけど、前ですね、はい、でその吉野さんが政治の話をされるので、あの政治にもともと興味がないものからしたらびっくりしたんですね。で YouTuber の方が政治の話をしてるっていうのにまずびっくりして、でもあの吉野さんの言うことだからお聞きしてみたいなと思って、興味を持って、で知るお話を聞くうちにびっくりして、知らないことだらけで、でそれで知っていくうちに、わ、これは参加しないといけないって思いました。はい、で初めて知って参加しないといけないと思って、すぐ党員になったんですか？なりましたね、はい、なりました、はい、今まで党員になったことは全くないですあの本当に別世界の話で、はい、それこそあの誰に投票するかの投票したい人がいないというか、はい、もうあのポスターの顔を見て決めるとか、なんかもうわけわからないレベルでしたね。はい、まあ、選挙も行けたら行こうかなみたいな。そうですね、まあ、一応行きましたけど、でもやっぱりわからなくて、それこそ本当におっしゃる通り情報がなくて、あの正しい選択が多分できなかったと思いますね。党員になってどういった感じで男性とどうお付き合いするか。まずは自分が知らないことだらけなので、その YouTube 通してこうやって皆さんが上げてくださる、あの何ですか、皆さんの街頭演説とかを聞いて、とにかく知りたい、うん、もう今の日本の現状をもっと知りたいという好奇心というか、うん、あのもう知りたい気持ちがいっぱいで、うん、それで勉強ひたすら一人で見てました。そうです家で、家に帰ればもう YouTube ずっと勉強勉強だ。ずっと見てますね、はい、うん、で仕事の活動も変えてます。もうつい最近なんですけど、はい、あの決闘大会行かしてもらったり、集会に行かしてもらったりとか。でも活動しようと思ったそのきっかけは何なの？うん、やっぱり何かできることはないかなと、自分にできることですね。それでお手伝いできたらって思いましたね。ああ、そうですか。はい。ああ、ありがとうございます。やってみてどうでした？まだ具体的にはできてないんですけど、はい、やっておられる方にお会いすることで、あの皆さんの気持ちがあの共有できるというか知れて、はい、で自分一人じゃないんだなっていうことを、あの YouTube 家で見てるだけではまだ孤独ですから、はい、で一人で、ね、盛り上がれないですからね。だからその一緒に話できる人たちにまずその場で出会える、でその人たちの、 あの思いを聞くことができる。出会ってどうですか？いいです。もうそれで、はい、あのできることを、はい、あの今ちょっと大東なので、あのまだそれほど、ね、お手伝いできることないんですけど、うん、お手伝いできることをできる限りやらせてもらいたいって名乗りを上げているところですね。ありがとうございます。はい、はい、で、吉野さんは、ね、立って出馬されましたけど、はい、どうですか感想は？もうあの最初聞いた時びっくりしまして、はい、なぜ大阪にと思ったんですけど、うん、はい、もう本当に嬉しい限りです、うん、大阪府民の人にもう一人でも多く、とにかくたくさんの方に知っていただきたい、うん、なぜあの大阪府民じゃない方が大阪に引っ越してこられてまで、そしてあのもう何ですか、もうものすごいハードなスケジュールこなされてるじゃないですか、動かれてるじゃないか、でそういうもうとにかくいろんなことを知っていただきたいなと思います。ちょっとうまく言えないですね、すいません。いやいろんな方にまあ、真実の情報を知っていただいて、そうですね、選択できるね、きっかけにしていただけたら。そうですね、はい、もうそうです。情報をくださるっていうのが今までにないことだと思いますね、うん、なのであの情報をどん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 、はい、皆さんが知っていただきたいと思います。はい、影さんの、ね、作った関節で作った理由の一つで言ってはりましたもんね。そうですね、そうですね、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。またお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。失礼します。